こんな美人な子がいるんですね。ほら、この立ち姿見てくださいよ、この立ち姿。かっこいいよ、ちゅーちゃん。あ、はい、すごい。救急じゃないからね、このまま待つんですけど。ねえ、トゥーちゃん。ほら。下からのトゥーちゃんです。アンダーザトゥーちゃん。アンダーザトゥーちゃんが炸裂してますよ。こんなにでしたか。こうですか。ひよこみたいでしょう。これはまた。はい。皆さんこんにちは。はい。はい。はい、おしゃべりさん。そっちも来た。はい、おはよう。はい。おはようじゃないんだけどね。おはようじゃないんだけど、もうすれてすれて怪我して。ねえ。ちゅーちゃんも。はい、ちゅーちゃんも。はい、ちゅーちゃんも嬉しい。クロちゃんも来た。はい。クロちゃんも来た。さあ、ということで。さあ、ということで、すーちゃんは今日は病院に行きます。すーちゃん病院行くよ。すーちゃん病院行こうか。くーちゃんは留守番しといてね。いいですか？留守番ですよ。はい。あ、すーちゃん、遅いご飯を。残ってるご飯はすーちゃんが今食べている。すーちゃんご飯中です。すんちゃん食べた。よいしょ。すんちゃん、あ、給水ですか。あ、給水。水飲むなら飲んでも構いませんが。すんちゃん、はい。どうぞ、ミラクルボックスです。どうぞ。ミラクルボックスです。どうぞお入りください。いつものキャリーにしようか。ヤクルボックスは入らない、入らないということで、ちょっとボックスを変えましょう、ね、はい、すーちゃん、こっちが慣れ親しんだボックスでございます。どうぞ。こっちは入るんだよね、すーちゃんね。はい、ということで、すーちゃんはこれから動物病院に行ってきます。ワクチンと、あと爪切りでも一緒にしてもらおうか、ついでにね。って感じで、行ってまいります。すーちゃん、行ってきますって。すーちゃん、行ってきますって。じゃあ、クロちゃん、ちょっと行ってくるね。クロちゃん、ちょっと行ってくるね。行ってきます、してくるね。はい、着きました。で、いつものごとく、順番待ちで、すーちゃんはチェック。尻尾がめちゃビーンになってますね。すーちゃん、すーちゃん、嬉しいの。ねえ。すーちゃん、よかったね。ステイだって。すーちゃん、嬉しいの。ねえ。あと、ただもう待つだけなのよ。すーちゃん。すーちゃんの尻尾がビーンになってますよ。はい、うん、嬉しいね、嬉しいね。おっと、車だ。トゥーちゃんが見た。トゥーちゃんの流し目が炸裂。あ、こんな美人な子がいるんですね。ほら、この立ち姿見てくださいよ、この立ち姿。かっこいいよ、トゥーちゃん。あ、はい、すごい。ねえ、こうやって待ち時間をね、僕たちは過ごすんですよ。
やっぱりね、動物病院さんは人気が高いので、人気の高い動物病院さんに行ってますので、救急じゃないからね、このまま待つんですけど、トゥーちゃんのかっこいい姿、ほらこうですからね、トゥーちゃん、ほら、あらは、この下からのアングルがまたいいですね。下からのトゥーちゃんです。アンダーザトゥーちゃん、アンダーザトゥーちゃんが炸裂してますね。こんなにでしたか。アンダーザトゥーちゃん今までしてなかったね。こんなにプリッチーなんですよ。トゥーちゃん観察中。トゥーちゃん見るもんね。めっちゃ見るんです、トゥーちゃんは。めっちゃ見る子。ここら辺はね、やっぱりね、長女、猫族長女ですからね。猫族トップとして、トゥーちゃんはよく見るっていうのはね、他の子たちはちょっとね、まだビビリっ子さんたちなんで、ワンパクだけどビビリっ子さんたちなんで、スーちゃんデーンとこうやって構えてるんですよ。こうやって待機中もチューちゃんを飽きさせないのね。オーシャンビューではございませんが、このパノラマでチューちゃんはね、大満足です。丸まった、チューちゃんそこで落ち着く、落ち着きますな。キューピーちゃん顔なんだよね、トゥーちゃんはね。ねえ、キューピー顔なんですよ、トゥーちゃんは。ねえ。ここですか。ひよこみたいでしょ。時間はかかりそうです。これはちなみに、クールマット、ひんやりマットです。あ、他のワンちゃんかな、他のワンちゃんだね。すーちゃん見とる、見とんの。見てるね、人とね、いろんなね、ワンちゃん、猫ちゃんがいるね。まあ、猫ちゃんはカゴに入ってるから分かんないけど。吸い出した。スーちゃん寝るの。スーちゃん寝ちゃうの。肉球吸い出したら寝るってこと。スーちゃんの尻尾がめちゃめちゃ立っている。そうだね。なかなか二人っきりになる時間が最近はないもんね。はい。まあ、まだ30分以上は待ちなんでね。
ーちゃんちょっと寝て待っとこうか、ね、そうだよね、こうやって甘えて寝たかったんです、スーちゃんは。はい、あーすごいね、ピーンってなってた、すごいな。してください。君の優しさに救われ